様こんにちは、たけでございます。りんたろうでございます。はい、本日ですけれども和食の基本動画ということでね、また今回もやってまいります。本日の食材、はい、何でしょうか。赤貝です。反応弱いよ。はい、はい、ちょうどね、今3月、4月、5月とこの春先が一番ね、香りが高くて美味しいと言われている、赤貝をね、まず剥いて、それからお作りにするというところまでの動画をね、ちょっと本日やっていこうと思います。で、ちょっとね、ぜひね、視聴者様にお伺いしたかったんですけれども、僕もね、やっぱりこの動画をもっともっとね、たくさんの方々にしっかりと知っていただきたいという思いでやらせていただいておりまして、なんかマイクをこうした方がいいよとか、照明こうした方がいい、カメラ何がいいよとか、なんかいろいろね、僕はっきり言って全く無知なので、なんかそのあたりのところをぜひね、ちょっと教えていただけるとありがたいかなと思ってですね、せっかく我々もやっている中でね、やらせていただいた中で、より良くいい動画に仕上げていくということもね、一つ重要かなと思っておりますので、なんかこうしてほしい、ああした方がいいんじゃないって、この機材があった方がいいよとかっていうものがあったりとかすると、ちょっとね、参考までになってしまうんですけれども、ぜひね、取り組ませていただければなと思っております。あと何だっけ。はい、ごめんなさい。あとですね、その全く同じような、今ね、ちょっと機材の話をさせてもらったんですけれども、これ字幕を今入れさせていただいてるんですね。これってなんか和食の基本動画には全部入れてこうっていう風な話をしていて、これ海外の方々とかでも見てくださってる方が多数いらっしゃるので、でそういう方々のために字幕を入れているんですけれども、前回ね、のどぐろとかの動画でも英字と日本語のね、字幕を2つ入れて、なんかこうバリバリってなっちゃってないかななんていう風に僕的にすごく思っていて、なんかそのあたりもね、なんかこう大きさとか字の大きさとか、もうちょっとちっちゃくてもよかったら小さくしようかなとか思ったりとかしてるんですけど、なんかいろいろと教えていただけるとありがたいです。すべてはご視聴者様のためにですね、私が分かる範囲の中でのお料理動画をしっかりと作ってまいりますので、今後ともですね、ぜひご視聴していただければと思っております。それでは本日赤貝動画スタートです。はい、まずですね、赤貝、よーく今これも水で、洗って、解説する際はね、ちゃんとこう持っていただいて、ちゃんと中にずっしりと重いかどうかとかっていうのも気にする。あとはじゃあ貝がね、死んでないか、パカッとこう口開いたりとかしてるやつで、たまに死んでる貝があるので、そういったものは貝付けをしないということですね。であとは剥いてあるやつとかっていうのは、いつ剥いたのかちょっとよく分からなかったというので、基本的に殻にちゃんと入っていて、ずっしりと中が詰まって重いもの、あとは産地がどこなのかって、もちろん韓国とか中国のやつとかもありますし、国産のものでも、もちろんね、最上級に高い閖上のものとか、いろいろとその目方によっても全然、金額も変わってきますので、どこで、取れたものなのかとかっていうのをしっかりとね、僕はいつも意識しながら、あと粒の玉の大きさを確認しながら買い付けしています。じゃあちょっと一回剥いていきます。貝剥き、これを貝剥きなんですけれども、もしない場合とかだったら、普通のなんだろう、ナイフ、ステーキ切る時のナイフみたいなのでもいける感じですね。で、こういう風な状態で、で、こっからこう行くんですけれども、これ全く開いてない状態で行くと、テッカッてやる可能性があるので、後ろのここをかぎってやるやり方もあるんですが、僕ね、こっちでやると紐はね、切れちゃったりするので、一回ここをカンカンとこう叩いていくんです。この紬のあたりですね。で、ちょっとこう少し入りやすくして、で、入ったらちょっとこう親指の腹を爪入れてあげて、で、この貝剥きって見えてるかな、ちょっとこういう風になってるんですね。で、そこを意識して、この貝の紐に、この貝柱が2枚貝なんで、こっちとこっちと1、2、3、4箇所あるので、そこをこういって、で、開いたら入れて、反対側にして、こっちも同様にこう、で、そろそろ開きますね。で、紐が切れないように取ると。で、この血、剥いて血止めって言って、この状態で止めとくやり方があるんですね。どういうことかというと、オーダーが入ってからね、貝剥いてって間に合わなかったりすると思うので、段取りの状態として一番いい保存方法として血止めをして、そのまま保存しておくというようなやり方もあります。ちょっともう一回やっていきます。はい、こう殻を叩いてあげて、ナイフが入りやすく
入る場所でグリグリってやったけど、で入りました。でちょっとこう開いてあげて指入れて、であとはこのナイフの特性を生かして剥いてあげると、こっち側からも入れてあげると。で1、2、3、4、これでもう開きます。こんな感じですかね。で、まあ、この状態で保存する。で、オーダーが入ったらここまで開いて塩でこすってあげるとかっていうような感じですね。次掃除していきます。で、こっちからここからクッと外すと外れるんですね。で、紐の部分をちょっと、で、紐の方は半分に折ってあげて、で、この貝柱に通じるこの綿、ちゃんときれいに取り除いてあげる。これもきれいに取り除いてあげる。はい、これはもう捨てちゃいます。で、こっちは、こっち側からじゃなくてここの部分ですね、くっついていた部分から開いてあげて、開いてあげて、で、この綿をこういうふうに外します。で、この黒い部分ちょっと包丁でこすってあげて、これと、で、こっち側も同様にこういうふうな感じで取ると、この黒い綿をちゃんと取ってみてくださいね。ひっくり返したときにこういうところにくっついてるんで、これであの綺麗、はい、で、ここなんですけれども、その貝の内側に入ってた黒い綿の部分、これって実は食べれるんです。で、どうやって食べるかっていうと、まずよく玉酒、酒と水にお酒を入れて、よくカラカラっとこう軽く洗ってあげて、で、それに、漬けにします。111、濃い口醤油、みりん、水の111の字にそのままつけてあげて、まあ約1日ぐらいつけとけばもう味入るん で、 でそれに柚子でも振ってたら召し上がれます。で、なんか寿司屋さんとかでこれを貯めて赤貝の綿の漬けの軍艦とかあっていうのをなんか僕以前いただいたことがあって、まあ、なかなか美味しいんだなと思った次第ですね。ちょっともう一回やってみます。はい、ここから外し、ちょっと包丁で外して、はい、外します。紐の方はこの綿を外して外します。で、この黒いこのね、ちょっと残るので、こういったところもきちっときれいに外してあげると。で、開いてあげて、反対側にひっくり返して、こういうちょっと変なところについてないか確認して、こういうのもついてるんで、黒いのもついてるんで外してあげて、しかも外してあげて、で、このようなところですね、とこういうふうに、ね、くっついてるんで、で、そしたらこれを塩で塩ずりしていきます。普通の食塩でいいです。身の方と内側
と、で紐の方も優しくですね、優しくまな板にこうこすり当てて余分なぬめりとか汚れをしっかり取っていきましょう。でこれをあともう一回水で洗っていきます。で紐の方もでこれで水に流します。水で洗って中に並べますね。でこの際にちゃんとまあ汚れがちゃんと残ってないか確認して余分なぬめりとかは取ってあげて。でもあんまりねぬめりとかっていうのも取りすぎても香りがなんかなくなっちゃうので、赤貝って香りが重要なのでね、取りすぎてもダメですよね。はい、このような感じでね、今剥いて掃除していきました。じゃあ実際にお作りにする際どんな風にやっているのって言ったら、九谷焼きですね。まあ大体って言ったらなんですけども、みんなこうカノコに入れるやり方が多いですね。細かくですね、カノコに入れていただいて、こういうのが苦手な時は下になんかリードペーパーとかをかまして、こういう、まあ、おしぼりとかでもいいんですけど、丸めた状態のところにこうやって乗せていただいて、こうそれに対してこう切っていくと。で、叩いてあげて、この中半分切って。こういう風な感じですね。で重ねて盛り付けると。であとはもう普通にわさびを添えてご提供と。もうまあ単純にこれだけですね。で例えばあとはまあお寿司にする場合とかはちょこちょこここにだーっと包丁入れてってあげて、こういう時も刃先がちゃんと切れない包丁じゃないと、切れる包丁じゃないと。でここに横で横に包丁入れてあげて、らわさびいってで、まあ、穴を置いて、空気穴を置いて上げて返して、あとはで出すときは握ったら叩いてあげて、マスタードを塗ってご提供というような感じです。はい、というわけでですね、本日は赤貝をさばく動画、そしてそれをお作りにしたりだとか握りにしたりだとかっていうところまでをね、やらせていただいたんですけれども、どうですか、少しは勉強になりましたでしょうか。勉強になりました。ちょっと血が一個飛んじゃいました。はい、というわけでですね、本日はこのような形で動画の方を終わりにさせていただくんですけども、またね、お料理の方もこれからやってまいりますんで、ぜひこれからもですね、我々の動画の方よろしくお願いいたします。ぜひね、いろいろとね、お助けいただければと思っていますので、今後ともよろしくお願いいたします。それでは本日もご視聴いただきありがとうございました。赤貝、赤貝じゃない、シジミっぽかった、わかんない。